ちょべーナイスショット。台風にも負けず。さあ来ました、若手のホープ。すごい雨です。おお、ここセカンド地点に来ました。すごい風です。ドトップ、これをわざと低い球を打ったのか。シングルプレーわざとですね。考える余裕がない。すごいとこから打ってます。130ヤード6番や。パーパットです。いや、昔一人やった。いや、俺寝れるか分かんないです。